はい。はい。始まってるよ。どうするの？始まりました。マミーツハレー。はい、今日も日曜日ですね。そうですね。素敵な日曜日でしたね。そうですね。なんですけど、今日一日中雨だったじゃないですか。そうですね。いや、明日も雨なんですよ、多分。明日さ、めっちゃ台風なんかな。そうです。沖縄台風がまた近づいてます。そうなんでございますよ。21号、20号。10号、うん。数字にもあいつ20号来てますよ。なので今日はあんまりツーリング行けなかった方が多いんじゃないでしょうか。ちょっと明日までらしいので、また来週から走り込みましょう。はい。ということで、今日は意外とお話をしに来られた方が多かったと思うんですけど、今、この YouTube をご覧の皆様は、大概見てると思うんですけれども、うちブログとインスタと Facebook もやってます。そこでいろんな情報を上げてるわけですよ。最近の SNS っていうのはね、何でも上がりますからね。なんでも何でも上がる。中古車情報とかです。うち、ハーレー・ダビッドソンは基本もちろん正規のディーラーですので、新車をメインに取り扱ってるんですけれども、中古車も入ってきます。そういった情報をいち早く上げてます。そういったところに何でも上げちゃう SNS に。なので今日もそういったお話がすごい多かったので、意外と中古車探してるよっていう人多いと思うんですけど、そういった方は、乗っける前に売れちゃうの。そうです。結構入れ替わりも激しいですので、ぜひそっちの方もチェックしてもらえればなと思います。SNS もチェックしつつご来店くださいませ。いいのがあれば告知でもね、中古車紹介したいと思うので、でも新車もいいっすよ。新車はもちろんいいです。じゃあそうですね、皆さん台風対策頑張ってください。僕らは明日休みなので家にこもります。